私の実家は旅館。大変なことになってしまいました。これってミューズの大大大大大ピンチだにゃ。みんな気をしっかり持って、まだ諦めるのは早いよ。正直私たちに勝ち目はないわね。ちょっとそんなはっきり言わないでちょうだい。そうですよ、ニコは一体どっちの味方なんですか。それはニコはミューズの味方だけど、だけどニコちゃんってアライズの大ファンだもんね。はあ、こっちもしかしてうちらを裏切るん。ひどい。ニコちゃんはミューズとアライズどっちが大事なの。やめてよ人聞きの悪い。ミューズの方が大事に決まってるでしょ。キラ翼、東堂エレナ、結城アンジュ、アライズはスクールアイドル界のトップと言っても過言ではありません。トップグループアライズとミューズの行動イベントを開催するなんて、開催するなんて楽しみだよね。うん、不安はあるけどやっぱり楽しみだよね。ほのかは不安なんて全然ないみたい。せっかくだし合同イベントで新しい歌を歌いたいな。マキちゃん、新しい曲って作れるかな。え、多分なんとかなると思うけど。やった、今日からの練習も気合が入るな。びっくりするほど、ほのかは通常営業ね。やっぱりほのかちゃんってすごいね、うみちゃん。はい、これでこそほのかという感じですね。うちらも不安になってないで、いつも通りのうちらで行かないとね。じゃあ明日から合同イベント開催までは登校時間を30分早めるわ。朝練頑張りましょうね。うん、やら、向こうに UTX の制服の子がいるけど。やっほー。あなた人気スクールアイドル、アライズさん。挨拶に来ちゃった。まさか本物に会えるなんて。イベント当日に初めて顔を合わせるんじゃ寂しいもの。今度の合同イベントではよろしくね。はい、よろしくお願いします。どうしよう、足が震えちゃう。あなたの活躍も楽しみにしているわ、小泉花代さん。はい、名前を呼んでもらっちゃった。合同イベントに誘っていただいてありがとうございました。私たちアライズに負けないくらい頑張りますから。その言葉を期待してたのよ。みんなで頑張りましょうね。はーい。アライズの新曲お披露目とかってあるんですか。すごいファン目線の発言。今回は新曲は必要ない。それは既存曲で十分勝てるということですか。いや、歌よりも水上パフォーマンスの準備に力を入れたい。水着のデザイン画もいい感じに仕上がったしね。は？水着？マキちゃん、もうちょっと丁寧に聞き返さないと。ごめん、いきなり水着とか言われたから。あの、水着って何の話ですか。あら、イベントの詳細についてはメールが言ってるはずなんだけど届かなかったかしら。今回はいつもとは違う感じにしてみたの。夏のスクールアイドル水泳大会よ、頑張りましょう。私たちのストーリー、どんな話になるんだろう。まさか合同イベントがステージじゃなくて水泳大会だったなんて。水泳大会ってことはさ、学校の水着着て出ればいいのかな。せっかくスクールアイドルのイベントなんだから、ちゃんと可愛い水着着なかった。スクールアイドル水泳大会か。あ、もしかしたらあんなハプニングやこんなハプニングも。ありません。たくさんの人の前で可愛い水着を着て踊るなんて少し気が重いです。ス
クール水着の方がカッコ悪くて嫌じゃない？っていうか水泳大会なんて水泳部がやればいいと思うんだけど。確かにアライズとのイベントだし、見に来る人たちはステージを期待してる気がするわ。皆さん胸に手を当てて考えてみてください。はい。突然どうしたのですか花よ。かよちん、何を考えたらいいの？まずはプールのことを考えてください。そしてきらめく水しぶきを考えてください。楽しそう。ほのかも早くプールに行きたいな。次はプールで遊ぶ可愛い女の子を、そして水泳に対する女の子たちの真剣な眼差しを考えてください。うん、いいね、夏って感じやん。お分かりでしょうか、プールにいる女の子は魅力がたっぷりなんです。水着になるのはちょっと恥ずかしいけど、でもスクールアイドルにとって水泳大会はすっごく魅力的なイベントになるはずです。なるほど、そう言われてみると確かに。ステージもやりたかったけど、水泳大会も絶対楽しくなると思う。そういえば水泳大会の後にミニライブもやるって書いてあったよ。ほら、合同イベントのチラシ。おお、じゃあ水泳もステージも両方できるんだ。やったね。スクールアイドル水泳大会楽しみね。キュートなニコニーが出たらみんな大喜びに行く。そういえばニコッチ泳げるん？ちゃん泳げないの？大丈夫、スクールアイドルはキュートな浮き輪も似合うニコ。そんな、水泳大会でニコだけ浮き輪を使うのですか？むしろ浮き輪を使ってる方がアイドル力高い感じがするニコ。ニコちゃん、大会までに泳ぐ練習をしなくてはいけませんね。いやよ、別に泳げなくたっていいじゃない、可愛ければ。身も蓋もない。水泳大会とはいえアライズとの合同イベントだもの、しっかり準備をしておかないとね。うん、みんなでプールで特訓だね。まあ私たちなら特訓なんてしなくても勝てるんじゃない？あ、マキちゃん余裕だって。よく考えてみなさいよ、私たちは9人でアライズは3人でしょ。向こうは3倍きつい運動しなくちゃいけないってことじゃない？確かに、うちらは体力温存しながら勝負できるやん。ついにミューズはスクールアイドル界で天下を取る時が来たのね。でもアライズが負ける姿なんて見たくない。ニコ、ニコちゃん、どっちの味方なの？私たちも頑張らなくちゃね。ステージで競わなくてよかったのか？ええ、ミューズとのステージイベントもそのうち開催するだろうしね。私たちはどんなイベントでも全力で参加してきたわ。きっとそれはミューズも同じこと。楽しみね。大切なことはみんなミューズから教えてもらったの。私もミューズ。おお、ここが今日の会場だ。天気もいいし、お客さんもいっぱいやね。見て見て、リンちゃん、プールの上にマットの島みたいなのが浮かんでるよ。本当だ。じゃあ泳ぐよりマットの上で運動会するみたいな感じかにゃ。よかった、泳がなくて済みそうね。よかったね、ミコちゃん。別に泳ぐよりマットの上の方が可愛いパフォーマンスもできそうっていう話に行く。ニコ、可愛いパフォーマンス期待してるわよ。任せといて。さあ、もうすぐ大会が始まりますよ。全員で向かいましょう。これよりミューズアライズ合同イベント、夏のスクールアイドル水泳大会を開催します。皆さん、正々堂々と元気よく頑張りましょう。私たちミューズも精一杯頑張ります。皆さん見ていてください。第一走者星空凛、
第2走者キラ翼、位置について。よーいスタート。いっくにゃー。おー、水上徒競走はピンちゃんがリードやね。頑張ってピンちゃん。マットの上でもかけっこはお任せだよ。ゴールテープも切ってないのに随分余裕の発言ね。まリン、曲がり角よ。前をちゃんと見て。うにゃー。翼、今よ。分かってる。ただいまのレース、キラ翼の勝ち。勝負は最後までわからない。しっかり覚えておいてね、星空リンさん。はーい、悔しいにゃ。続いて第1走者園田海さん、第2走者東堂エルナさん。みんなの分まで私が勝たなくては。位置について。よーいスタート。はっ、園田海早すぎる。ただいまのレース、園田海さんの勝ち。海ちゃんすごかったよ。すごい忍者みたいだったよ。私は忍者ではありません。ニコニーは水上綱引き。アンジュちゃんは可愛いし腕力なさそうだし、大会で一番可愛い試合ができそうにか。ニコちゃんよろしくね。位置について。よーいスタート。まずは軽く綱を引きながら。うわ私の勝ち。嘘でしょ。第2回戦は高坂ほのかさんと東堂エルナさんの対決です。まだまだだな。勝負つくの早すぎ。玉入れ競争はアライブチームの勝利です。玉入れ負けちゃった。あと2個だったのにな。っていうかみんな競技に本気出しすぎじゃない。これってスクールアイドルの水泳大会なのよ。もっと可愛い感じのふわっとした大会になると思ってたのに。油断したわ。今のところミューズで勝ったのはアミちゃんだけだね。あ、見て見て、ボート漕ぎ競争はエリちゃん、ウミちゃん、カヨチンチームの勝利にゃ。これで2勝目。アライズが圧倒的でもまだ諦めないわ。はい、最後まで戦いましょう。都会にいなくちゃ何もできないって思ってたけど、スクールアイドル水泳大会現在のスコアは30対70。さすがアライズ、王者の貫禄です。相手は3人しかいないから楽勝だってマキちゃんが言ってたのに。楽勝とは言ってないわよ。さすがトップスクールアイドルは体力も半端ないな。次は最後の競技でしょ。もうミューズの負けは決まりってこと。心配しないで。最後の3人選抜自由形リレーは配点が大きいの。え、もしかしてこれに勝てばミューズが逆転できるってこと。いいえ、これに勝てば引き分けよ。もうミューズの勝ちはないんだね。もうすぐリレーが始まる時間や。行こうか。リンちゃん、ウミちゃん、エリちゃん頑張ってね。はい、任せてください。これでラストね。いい試合にしましょう。はい、最後は絶対に負けるわけにはいきません。最終競技自由形リレーはリンちゃん、エリちゃん、ウミちゃんチーム対アライズチームの対決です。位置について。よーいスタート。おかしいにゃ、なんで抜かされちゃうんだろう。少しずつアライズに差をつけられてる。リンちゃん、トップバッターお疲れ様。うにゃー、抜かされちゃったよ。エリちゃん頑張って。ここで大きく差をつける。負けないんだから。差がだいぶついてるわ。追いつけないかも。縁起でもないこと言わないの。しっかり応援しなさいよね。ごめん。でも最後は海ちゃんが頑張ってくれたら。ほのか、も
何か言ってあげなさいよ。気合入れろとか、負けたら承知しないとか。うん、わかった。ふみちゃーん、ほのか、私が最後に追い上げていきますから。水泳大会の最後だよ。思いっきり楽しく泳いでね。ほのか、わかりました。最後のチャンスなのに楽しもうだけで済ませてしまうのね。全力を尽くしてきたから、最後は思う存分楽しむだけ。ほのかが教えてくれました。なるほどね。そういうところが私たちとは違う。違うからこそミューズは力を発揮できるのかもしれないわね。最後の勝負、よろしくお願いします。ふみちゃん、最後すごく早かったよ。いっぱい泳げたね。ありがとうございます。負けてしまいましたが、点差がつきすぎて悔しいにゃ。そうですね。ですがとても楽しく泳げました。ほのかたちのおかげです。よかった。みんなで楽しいのが一番だよね。信じられない。アライズはたった3人なのに私たちに圧勝するなんて。すごいよね。やっぱりアライズはアライズなんだ。さすがのパワーとオーラやん。水泳では勝てなかったけど、この後のミニライブではアライズに負けないように頑張ろう。待って、あれ、翼さん。競うのはさっきの水泳大会で終わり、最後のミニライブは全員で楽しいステージにしましょう。全員でですか。じゃあアライズと同じステージに立てるってこと。ミューズとアライズの12人で一つのステージを作ったら面白いものになりそうじゃない。私たちミューズと一緒に歌ってみたかったの。あなたたちはどう。私たちも一緒にステージを作ってみたいです。決まりだな。いつもと違うステージ、見に来てくれたみんなにも喜んでもらえそうだわ。うん、12人全員で力を合わせて楽しいミニライブにするぞ。私たちのストーリー。